女性検事は現在、準強制性交等の罪に問われている大阪地検元検事正の北川健太郎被告の裁判について、検察側から十分な説明を受けていないと訴えています。このことから、被害者参加の権利が侵害され、精神的苦痛を受けたなどとして、国に賠償を求めたものです。また、北川被告本人や被害者の情報を拡散したという同僚の副検事らも相手取り、合わせて8300万円余りの損害賠償を求めています。北川被告は初公判で起訴事実を認めたものの、その後無罪を主張し、第2回の公判は未だ開かれていません。